はい、どうも、バムちゃんでございます。ということで、本日6月1日ということで、昨日ね、CD を開封いたしまして、こちらの投票権ですね、まあまた投票が始まってですね、本日いよいよ速報発表があるということですけど、6月1日になったということで、こちらね、この本を紹介した時にも言ったと思うんですけれども、ででんと、ということで、本日よりですね、コンビニとか、まあ、カメラの北村さんとかでですね、AKB48 選抜総選挙のポスターの 2L1 プロマイドを発売ということで、サークル K、サンクス、ローソン、ファミリーマートで、こちらね、ポスター購入できるということで、じゃあ早速行っていきたいと思いますんで、お出かけしています。あ、もうちょっと瞬間移動なんてできないんで、チャレンジもらいます。よいしょ、ということで、着きましたんで行ってきたいと思います。いらっしゃいませ。よし、ゲットしました。あ、よいしょ。はい、ということで、今、ローソンさんで僕は今回やりましたけど、コンプリンさんでね、印刷できました。本当にすぐでしたね。はい、今回印刷したのはこちらの聖地玲奈ちゃんの選挙ポスターのやつと、もう一個佐藤安寿ちゃんの、選挙ポスターを印刷してみました。大きさは、2L 版っていうんですけど、まあ大体、まあこれが多分 L 版なんで、大体倍ぐらいの大きさがありますね。これ大きくて、本当になんか飾ったりとか、見つかえますし、まあ、またこれね、もう一個、もう一つなんか大きい、多分選挙ポスター、劇場とかに飾ってあるポスターも、あれ確か、どこ忘れましたけど、選挙ミュージアムとかなんか売られるのかな、わかんないですけど、っていうのもありますんで、まあこれ、本当にコンビニでね、本当に店員さんにもいちいち言わずにいいし、コンビニにある機械で、誰でも印刷できちゃいますんで、よかったらこの機会にね、ぜひぜひゲットしていただきたいなと思います。はい、全メンバーあるんで、とりあえずその自分の欲しいメンバーの、まあ ID みたいな、番号みたいなのを控えてから、行くようにしましょう。またコンビニによってちょっと違ったりもしてくるのかな、わかんないですけど、そのいろいろあるので、まあそれを皆さん注意してゲットしていただきたいなと思います。ということで、今回は今日から始まった、コンプリンでね、選挙ポスターを印刷できるっていうのをやってみたという動画でございました。はい、ではバイト行っていきたいと思います。今日は速報僕は見れないですけど、まあこの2人もね、涼香も入っていることを願っております。ではバイナー。